写真拡大。昨年9月に左肩脱臼の怪我をした阪神、北条文也内野手24が26日、リハビリ明け扱い無用宣言。球春到来へ、準備は万端だ。北条が、怪我明けを感じさせない動きで、キャンプ初日から汗を流す。2月1日からフルメニューをこなしてアピールしていくつもりだ。一応メニューはこなして。個別練習とかは量が増えてくるので、それを相談しながらという感じかなと思います。グラウンド上では一緒です。今オフも山田哲、ヤクルトらと松山での自主トレで汗を流した。1日7時間以上にもわたる猛練習を続け、昨年9月に亜脱臼を負った左肩はもう大丈夫。トレーナーとしっかり相談しながら、まだキャンプの段階で無理して怪我するのが一番良くないので、しっかり自己管理しながらやっていきたいと、気合の中にも冷静さを持って、ペン1ダッシュへ突き進む。一軍キャンプ帯同が決まったが、初紅白戦は2月7日に前倒し、矢野監督も言う間争いを煽る中、一打席一打席を大事にして、その中で内容も結果も求めていけたらと腕をぶした。実戦は怪我をした2018年9月14日のヤクルト戦甲子園以来、シーズンに向けて貪欲に実戦感覚を取り戻していく。この日は甲子園で行われた阪神タイガース新作グッズ内覧会2019に参加。会場を埋め尽くしたたくさんの球団グッズを内覧し、軽妙なトークで場を盛り上げた。最後に今季の目標を問われると、全試合出られたらいいと思いますときっぱり。そのためには鳥谷、上田らとの熾烈な遊撃手争いを勝ち抜き、レギュラーをつかみ取る。毎年毎年、レギュラーをつかめていないので、今年こそはという思いでやっています。復活を期す北条が宜野座で万全をアピールして、遊撃の座を奪う。柳井桃子。